ちょっとこれやばくないですか？奈良市最大寺の踏切なんですけど、1時間のうち51分も閉まってるっていう開かずの踏切があるんですよ。なのに何十年も改善されてないんですよ。なんで毎日こんな時間の無駄強いられてんの？住民からの要望も行政はスルーなんですよ。これ鉄道の問題じゃなくて街のデザインの問題じゃないですかね。奈良市長、あなたはこれどう思ってるんですか？僕は声を上げます。この動画を見た人、ハッシュタグ開かずの踏切でたくさん投稿をお願いします。この闇は全国に届ける価値がある。こういうところにメスを入れていって、見てるだけじゃ誰も動かないし、奈良市の怠慢をあぶり出そう。